皆さんこんにちは、立教大学の杉浦です。これから夏に向けてダイエットに取り組もうという人も多いんじゃないかと思います。でその時に食事をこう減らすっていうのが一番簡単な方法のように思えるわけですね。でも今日は危ないダイエットということで、過度の食事制限は危険ですよっていう話をしたいと思います。栄養についてしっかり理解することは運動やダイエットをする上で非常に重要です。ぜひこちらの動画を参考にして正しい栄養の知識を身につけていきましょう。私は大学生の健康づくりをずっと見てきました。その中で一番気になるのは男子大学生よりも女子大学生のダイエットについての考え方なんですね。こちらをご覧いただきたいと思うんですけれども、授業でたくさんの学部の1年生から4年生までが集まる授業でアンケートをよく取ります。でその時に大体集計してみますと、女子学生はダイエット経験がほとんどの人あるんですね。よっぽど痩せてる痩せ型の人以外はダイエット経験があって、まあ、それは思春期だったり大学受かった頃だったり、それから大学入ってからっていうことがあるんですけれども、じゃあその時にですね、運動するかっていうと日頃から運動を全くしないっていう人が約6割 60% ぐらいいるんですね。そしてダイエットの時も運動してダイエットというよりは食事制限でダイエットするという人が多いです。例えばスポーツの授業を取ってくれたある読者モデルの食事を聞いたんですけれども、朝ごはんは一応ちゃんと食べてるということで、何を食べてるのって聞くと、菓子パン、ヨーグルト、それからオレンジジュースみたいなものを飲んでいる。そしてお昼はどうですかっていうと、置き換えダイエットとかミールリプレイスメントっていうやつなんですけれども、マイクロダイエットという、まあ、プロテインのパウダーみたいなものを水に溶かしてですね、シェイクして飲む。それにアルフォートという、まあ、あまりカロリーの高くないクッキーを2枚これで済まして、でその後授業を受けたりアルバイトしたりして、そして夕食はお腹は空くんだけれどもダイエットしなきゃいけないので、おしゃぶり昆布をずっとしゃぶり続けているんですね。そうやって飢えをしのいで、そして、オーディションに受かることを夢見て頑張っている、そういう人がいました。でこういうようなことをですね、ちょっとまとめてみるとですね、実際ダイエットする時っていうのはエネルギー消費量ですね、エネルギー消費に対して摂取量を少なくするっていうことなんですけど、どのレベルで行うかっていうのは非常に重要なことです。で女性が1日にだいたい2000キロカロリーぐらいの消費があって、2000キロカロリーの食事をすると釣り合うよっていう話としてですね、消費量を作っているのは構成要素ですね、基礎代謝量ですね、それから DIT っていう食べたことで熱ができる食事誘発性熱産生ですね、それから生活活動、いろんなこう動いたり遊んだりスポーツをしたり全てが入っているものになります。で基礎代謝でだいたい女性の若い人だと1000キロカロリーから1200キロカロリーぐらいであって、そして1日トータルで2000キロカロリーぐらいの消費が、まあ、望ましいというのが基本的なことになってるんですけど、じゃあ200キロカロリーぐらい食事を減らしてみようとかね、もうちょっと減らしてみようとか、そういうことを考えるわけなんですね。摂取量を減らすと。でいい例としてはやっぱりもうちょっと減らしていった方が早く、まあ、ダイエットできるというか、早くといっても1ヶ月ぐらいで見て2キログラムぐらいのダイエットができるのがいいんじゃないかっていうことで考えると、1日500キロカロリーぐらい差を作りたいわけですね。でその時にいい例としては筋トレをしたり他の運動をして、そして筋肉を鍛えることで基礎代謝を上げ、それからタンパク質を摂取することで DIT ですね、これを上げ、それから運動してるわけですから活動代謝も上がっていく。それで1日2300キロカロリーぐらい、普通の暮らしをしている時よりも300キロカロリー増しにして、そして食事の方で200キロカロリー減らすですね。バランスのいい食事をしてということが前提ですけれども、そうするとマイナス500キロカロリー1日消費量よりも摂取量が少なくなりますので、30日間で1万5000キロカロリーで、体脂肪 1kg はだいたい7000キロカロリーに相当するということですので、まあ、体脂肪で 2kg 分ぐらいですね、理論的にはですよ、ダイエットできるということになるわけです。こういうふうにするとすごくいいんですね。体も作れて元気になって、でメリハリのあるスタイルもできるわけですけれども、しかし悪い例としてよくあるのは、運動せずに500キロカロリー食事で減らしてしまおうと、2000キロカロリーのところを1800、いやいや1500まで落とそうとですね、
で500キロカロリーマイナスにする、まあ、これは簡単にできてしまうっていうことかもしれないんですけども、でもこれ続けていてもですね、体というのは飢餓適応ですね、栄養があんまり入ってこないとそれに対応した体にしていこうということで省エネ化を図ってですね、あまり元気を出さない動かないようにして痩せなくなるですね、体重が減ってしまっては体が危ないですから飢餓適応を起こします。で痩せなくなると諦めるですね、諦めるとやめてしまうのでリバウンドする、そしてしばらく経つとあまたやっぱりダイエットしようということで同じようなことを繰り返してまたやる、でしばらく痩せるんだけどまた痩せなくなってきて停滞するとやめてしまってリバウンドする、これはよくヨーヨーダイエットというふうに言われます。体重がこうヨーヨーのように下がっては増え下がっては増え、でこれを繰り返しているとですね、どういう点がまずいかっていうと、体重をこう落としていくときに運動してないですから筋肉に刺激が入っていないので筋肉も落ちるんですね。で筋肉が減って脂肪も減って水分も少し減るでしょう。でもリバウンドするときは筋肉は増えるでしょうか。トレーニングしているわけではないので増えるのはやっぱ脂肪と水なんですね。ですので筋肉が減ってしまってで戻らない、でも体重は戻ってる、でまたダイエットをする、ヨーヨーダイエットですからまた筋肉が減る、体重戻る、脂肪と水分はまあ増えてくるわけです。ずっとやってるとですね、これ繰り返していくと筋肉量が減ってしまうんです。若い時よりもずっと減ってしまって、そして中高年になった時にどうなるんでしょうか。大変なことになるわけですね。筋肉もない、骨も弱くなってるかもしれません。若いうちからもう体力がどんどんなくなって、でもし妊娠して赤ちゃんできたりすると栄養を赤ちゃんが取ってしまいますから、そうすると骨粗鬆症とかですね、そういうのが早く来て骨折したり、あるいは赤ちゃんを抱っこしてこう運んだりもできなくなってしまうかもしれません。ですのでしっかりとしたこう体づくりをするためにこのヨーヨーダイエットも非常に危険なんですね。でもう一つ、痩せなくなった時にいやさらに痩せるんだって頑張って食事を切り詰めていく、こういうことをする人もいます。そうすると食べないようにしても痩せなくなってくるので、痩せたい痩せたいと思って食事はもう自分にとっては良くないものだ、食事をすることで罪悪感を感じてしまう、そういうふうになってくるとこれもまた深刻な問題を起こしてきます。人間は食べないと生きていけないので、食べることを否定することになりますと、そうすると生きることも否定していくことになってしまうんですね。で、摂食障害のリスクが高まってしまう、これはもう一つの精神病ですから、こちらになってしまうとなかなか治りません。ですから体力が低下して苦労するか、それとも少し精神的に異常をきたしてしまうか、どちらにしてもですね、良くないことが起こってしまいます。なので、まあ、なんちゃってという感じでちょっと体重が減らなかったけどしょうがないやって、楽しく暮らせるような人はいいんですけれども、逆に深刻に考える人ほどですね、こういうことが起こってしまうので気をつけていきたいところです。で、じゃあダイエットってどういうことかっていうと、やっぱり簡単にはならないんですね。何十年かこう指導していても簡単にはいかないので、やっぱりダイエットするにはその自分の理想とする体の人がどういう生活をしているかっていうのを想像して、生活習慣ダイエット、生活習慣病ではなくてですね、生活習慣ダイエットというのをやらなければいけません。ですから自分の暮らしに合った中で活動量を上げたり、好きな運動があったらそれをする、食べ物も美味しく食べるんだけれども美味しいものを適量食べるっていうですね、そういうことをだんだんとしていかなきゃいけないので、何か制限っていうとですね、必ず節制するっていうことですから、後でこう反動が来るわけですね。でリバウンドしたりするので、自然にできるような生活に持っていくっていうことが非常に重要です。正しいダイエットについてはまた他の動画でご紹介したいと思いますので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。ということで今回は過度の食事制限の危険性についてお話をしました。質問がある方はコメント欄で受け付けています。ご視聴誠にありがとうございました。ぜひ次の動画でまたお会いしましょう。